プライズハウス。イエーイ。タンコちゃん。かわいい。ダーちゃん入れて。イエーイ。ここは何？ここはホテルです。ほんまに実際に泊まれるホテルで温泉が結構いいらしいです。すごいね、綺麗やね。でもなんかすごい昔的な、何？ヨーロッパみたいな感じ？欧米のな。すごい、すごい綺麗。わあ、すごい。なんか作りはすごい細かくて綺麗に作ってある。うん。ほら。バーデーハウス大沢温泉、大沢温泉。そう、気分転換にはすごいいいと思うよ。なんでか教えてあげて。なんでか教えてあげて。すごい高いとこやから空気がすごい綺麗やと思う。だってそうやな。僕はめっちゃなんか俺が語っとる、一人で語っとる。語っとるやん。うざいしよ。こっちがカフェ、ファームカフェ。こっちがレストラン。レストラン。美味しそう、めっちゃ。オニオングラタンスープ、マルゲリータ、ポモドーロ。美味しそうやん。こんな感じや。美味しそう。カフェの方行こうかな。こっち。かわいいとか美味しそう、普通に。あ、食パン買って帰ろうかな。なん、食パン買って帰る？食パン。あ、そっか。まだあるんかな。ブックカバーみたいなのとってめっちゃおしゃれ、ここ。何これ上のやつ。酸っぱいやろ。いちごみたい。生クリームみたいな。冷たい上。生クリームやな。そうなんや。美味しい。美味しいこれ。美味しいですか。何食べる。とりあえずアウトレット行って決めます。アウトレット行って決める。違う、イオン行って決める。イオン行って決める。うん、なんかここのもうすごい美味しそうやけど、食べたいものが私はあるんだ。イオン。では今からそれを食べに行きます。イエーイ、レッツゴー。アウトレット到着。じゃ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 ん。ただ先にご飯を食べます。明るいうちにいろいろ見たいと思います。スタバで、なんかスタバアウトレットで限定のラッキーバッグみたいなのがあったので買ってみました。しかも値段が1500円、めっちゃ安くって、タンブラーとマグカップは絶対入ってるので、プラスなんかちっちゃい小物が入って1500円です。さあ何が入ってるか運試しとして、今年福袋が買えなかったのでね、せめてこれだけでもと思って。あれ、ちょっと待って。こんな感じで中は包まれてて見えません。まず1個目、あ、ハロウィンコースターパンプキンでございます。ハロウィンの時のコースターのやつですね。はい、コースター使わないですね。はい、次。お客さん来た時用や。
え、まあまあマグカップでかい。黄色い。あ、待って、このシリーズってあれちゃう。え、ちょっと待って、私のもしかしたら欲しかったやつかも。あ、違う買った。あ、待って、かわいい。ハロウィンやん。ほら、え、すごい。かわいくない？うん、ハロウィンの時かな。中は？中は普通ない。中は普通なんだけど、外がかわいい黄色で、すごいかわいい。1700円、もう元が取れましたね。1500円だったんで、このバッグが元が取れました。最後、じゃじゃん。え、ちょうどいい。それタンブラグラスじゃない？え、グラス。え、タンブラーは？なんで？ちょっと店に行きますちょっと店に聞きに行ってきますね。なんかタンブラーとグラスは絶対入ってるって書いてて、タンブラーが入ってないんですけど、ちょっと聞きに行ってきますね。ちゃんが靴選んでます。どう、ポンプ？いらっしゃいませ、こんにちはいい？かわいい、めっちゃ。鏡見てんの？めっちゃかわいいわ。やっぱカーキがかわいいわ。欲しくなった。ぜひご覧くださいませ。うん、カーキかわいい。ランニングキャンペーンに合わせまして、この顔しとも。じゃじゃーん。はい、今日買ったものを紹介していきたいと思います。ちょっとみんな気になってるこのスタバのやつからいきますね。で、なんか表記にはマグカップ、タンブラーなどって書いてたんですね。でも店員さんが、あのタンブラーとマグカップは必ず入ってますって、でプラスアルファで小物系が入ってますみたいな感じで言ってたから、じゃあタンブラー1本入ってるんだったら絶対お得やん、1500円やしと思って買ったんですよ。で開けてみたら、中身がマグカップ、まあこれは可愛いから、黄色いマグカップは可愛いから全然許せるし、まあこれ1個で元は取れてるんですけど、もう1個が、え、グラスみたいな、え、またグラスみたいな、2個もグラスがあるやんってなって、店に言いに行ったんですよ、あれから。そしたらグラスとグラスとおまけの時もあるし、グラス、タンブラー、おまけの時もあるみたいに言われて、絶対空いてるって聞いたんですけどって言ったら、なんかすいません、伝え店でしたって言われて、で今回に限り交換させていただきますって言われたんですけど、どうぞ中身触ってくださいって言うから、え、中身も触っていいのみたいな。その前の人はなんか重さだけで、あの重さだけにしてくださいって言われたんやけど、触っていいらしくて、全部触らせてもらったら全部この高さでここが空いてる、中が。あ、これとこれなんやなと思って、結局諦めて、あ、もう大丈夫ですって言って、あの元通りのこれとこれにしました。はい、続いてギャップいきます。ギャップはなんかそこまでやっぱり安くなかったです。なんかあの普通に買うんと、普通の店舗とかで買うんとあんまり変わらんかなって感じでした。これ買いました、じゃじゃん。でも3から6ヶ月だから、日本サイズで言うと60なんで、すぐ多分サイズアウトしてしまうんですけど、400円やったんで買いました。かわいい羊さん、かわいい。洗濯しよう。ラルフではタオルを買いました。まずバスタオル、ドットピンクドットのバスタオルと、チェックのガーゼバスタオル、それと同じくチェックのハンカチ、ちょっと大きめのハンカチね。私がいつもあの出かける時に持っていくハンカチって、あの、まあ、ワンサイズ小さいやつのハンカチじゃなくて、ハンドタオル、これぐらい大きいハンドタオル、こんな感じ、これを私はいつもカバンに入れてます。大きくてあの拭きやすいっていうのがあれで、私はいつもこっちのハンドタオルにしてます。なので普通の小さいハンカチっていうのを持ってないです、こればっかり。
はい、でうちバスタオルは全てラルフローレンで揃えているので、あの古いやつと新しいの交換でと思って2枚買ってきました。続いてナイキです。ナイキは靴を買いました。私のとダーちゃんのです。じゃじゃーん、なんだ、ジョーダンです。このグレーのジョーダンめっちゃ可愛くって、最初に私が見つけてこれ可愛いやんって言って結局これにしました。なんか他にも欲しいのがあったみたいなんやけど、サイズがなくって結局これだけ、これ一足だけにしました。で私はこの黒にしました。まあ、黒っぽい靴が欲しかったのでちょうどいいなと思ってこれにしました。いい感じ、可愛い。これお買い得やったね。冗談、うん、うん、めっちゃ安かったん、これめっちゃ良かった。 すごい丸丸やんな、うん、ほんまはリーボック行ったんやけどこの後にでリーボックのポンプの乾きがあって、それを試し履きして欲しかったみたいなんやけど、サイズがなかったんで諦めたみたいです。ほんまにあれマジで諦めきらんってらしいよ。すごい可愛かったもんな、うん、すごい良かった。残念、まあ、縁がなかったということで今回は諦めました。今回はナイキはこの2点を買いました。何、はい、この2点を買いました。その後にあの隣のイオンモールに寄ってちょっとお買い物してきました。ユニクロ、はい、どこ行っても私ユニクロなんですよね。あそこ自由なかったんかな。なかった。あ、そうなんや、ね、自由行けばよかったと思ったけど自由ないみたい。はい、まず1つ目はこちらです。ユニクロ U の去年の夏出たものになるんですけど、去年の夏出てた T シャツです。これ今新しくまた出てるけど、すごくあの素材がいいんですよね。なので私は結構これ好きです。色が何色やろ、ピンクって書いてる。ピンクじゃないけどピンクみたい。これ結構ね、素材が本当にしっかりしてるので、これから夏ね絶対重宝するなと思って、しかも値段が500円やったからラッキーって感じ。デニムです。これは1990円でした。名前がハイライズワイドフィットストレートっていうデニムになります。私が以前買った濃いめのデニム、ワイドのデニムあるじゃないですか、あれの色違いで薄い色も買いました。どうしてもこの薄い色も欲しかったので、あの意外と履き心地が良くて結構フィットして、あの歩きやすいんですよね。でユニクロのデニム何がいいかというと、ストレッチがすごく効いてるのですっごい履きやすいです。はい、これかわいい色も、はい、なので2色買ったことになりますね。濃い色と薄い色2色買いました。結構たくさん買ってるんですけど、アウトレットなのでかなり安かったです。特に私たちの靴とタンタンの靴はめっちゃ安かったので、あの今回買ってよかったなって思いましたはい、ということなので、今回はアウトレットと神戸フルーツフラワーパークに行ってきました。楽しかったです。バイバーイ。